ラムライブ、スティーラーズマガジン、会員限定クーポン、お誕生日特典メッセージ付きフォト、詳細はアフタースティーラーズホームページで。正直個人としては本当にちょっと何もしてないんですけど、まあ、リバウンドもちょっと、まあ、取られちゃった部分もあったんで、まあ、でもディフェンスだけはもう本当にチームでやろうってしてたことをしっかり遂行できたん であとはもう井出さんだったりもう他の選手がめちゃめちゃ決めてくれたんで、なんとか勝ててよかったです。やっぱタフなディフェンスがちょこちょこ見えてたんですけど、やっぱり意識はかなりしたって感じ。いや正直試合の中でちょっと足があんま動いてなくて、多分オフェンスじゃあんま貢献できないなと思ってたんで、ちょっともうディフェンス頑張ろうと思ってやってました。2勝しないと予選通過できない可能性が高いんですけど、はい、もちろんこの勝利は嬉しいんですけど、やっぱ次も勝たないと上にはいけないんで、またしっかり準備して次の試合に臨みたいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。今シーズン2勝目になりました。まあ、なんとか1勝まずできて、まあ、次の試合が大事だと思うので、そこは次の試合に準備してやりたいのとです。どんなところが勝ちにつながってますか。そして、まあ、ディフェンスのところで、まあ、チームの決め事やろうとしてたことをすごいみんな遂行できて、で、まあ、苦しい時間帯も声出したりとか、まあ、そこをうまく自分たちで鼓舞してできたと思うので、そこがやっぱ粘り勝ちにつながったと思います。試合内容的には以前と同じようなちょっと追いつかれそうになった部分があると思いますけど、そこはどんな話してたんですか。まあ、そこでさっきも言ったように、まあ、みんながチームのやるべきことをさらに徹底して、まあ、できたってとこと、まあ、そこで慌てずに、まあ、しっかりセットプレーだったりとか、まあ、狙うべきとこをみんなで喋って、まあ、できたので、そこが良かったんじゃないかなと思います。2も調子良かった。いつも通り。まあ、いつも通りです。もうちょい入るかなと思ったんですけど、頑張りましょう。はいっす。チャンネル登録よろしくね。チャンネル登録よろしくお願いします。お疲れ様です。いやー最高っす。まれに見る2ポイントとか。いや、まあそうですね、ちょっと、まあ、今まであんまりあのチャンスがなかったんですけど、まあドフリだったんで、あそこはやっぱしっかり決めました。あの、まあ、途中で広瀬さんがちょっと、まあ、離脱ではないですけどちょっと怪我しちゃって、そこでちょっと、まあ、崩れそうっていうかちょっとあれになった時あったんですけど、みんなで声かけ合ってちゃんと崩さずにできたんで、そこは大きかったかなって思います。ありがとうございます。頑張りました。よし。
まあチームとして2連勝できたのはすごい良かったんですけど、勝ちの経験がチームとして少なかったんで、今回こうやって準決勝に上がれてチーム全員で戦いたいなと思います。具体的にはどんな部分が良かったですか？相手の重要なその選手を抑えるっていうゲームプランだったんですけど、それをしっかり遂行できたかなと思います。あとオフェンスはなんかみんな思い切りよく攻めれたんで良かったですね。